小田切さん、うん、本日あともう一本撮影があるんですけど。え、まだあるの？まだありますよ。もう何本撮ったと思ったの今日？まだ2本しか撮ってないですよもうね、私もう2本で限界来ておりましてね、まだ撮るの？まだまだ撮ってもらいますよ。あ、その予測をしておりまして、今リップのお直ししておりました。さようでございますか。さっさっさ、まあ、今日は、うん、ビーナスのみんなに、はい、やっぱりあの小田切さんにレビューしてで欲しいものを、はいはい、募集しましたので、うんうん、それを小田切さんの視点で語っていただけたらなと思います。わ、うん、はい、かりました、まあ、コスメもいっぱいあるのでもうね、恐ろしいほどの量がここに今並んでるんですよ。そうですよ ね、でもさ、ちょっと懐かしいもの多いなと思って。そうなんですよ、なんかコメントでいただいたものも結構、ね、うん、懐かしいものだったり名品だったり、うんうんうん、でも本当に新作だったり、確かにね、もういろんなものをいただいたので、うん、もう3、4時間語っていただこうかなとは思う。いや大変よ。大変ですよ、でも私今綺麗でしょ。綺麗ですよ。私がまだ綺麗ならいいよよ、うん、求めたがり。そうそう、私がまだ綺麗だったら喋ってもいいわよって感じで。もう本当に綺麗でございますのでよろしくお願いいたしますということで、はい、じゃあいつものお願いします、はい、それではスタート。じゃあまず最初に化粧下地、はい、ベース系からお願いしたいです。はい、いやもうね、今ここに並んでるものはですね、もうほとんど私があの大好きだった商品しかないんですけれども、結局だからそういうことだよね。もう名品だったりとかね、うん、知りたいものっていうのはおそらくみんなが好きなものだと思うんですけれども、まずはじゃあ日焼け止めからいこうかしら、うん、でこちらアルビオンのスーパー UV カットインテンスコンセントレートデイクリームということですね。これクリーム日焼け止め用メイクアップベースになります。私実はね、このシリーズもの結構使っておりました。私がね、このシリーズもので一番使ってたのはこれシルバータイプのやつだったんですけど、4本から5本ぐらいリピートした商品なんですが、それのシリーズものでね、これなんて言ったって素晴らしいのが、日焼け止めってやっぱりパサッとするものが多いところ、うん、これねしっとりしてるんですよ。しっとり日焼け止め&私のような褐色肌でも全く浮かないという日焼け止め、うんうん、そうこれいいでしょう、うん、でやっぱり夏になってもね、冷房だったりとか風でね、あの乾燥してしまうという方にはすごく優秀な下地ということで、うん、まあ、下地兼日焼け止めなので、まあ、これを塗った後に直接ファンデーションいっちゃってもいいというタイプのもの、うんうんうん、あとは極度の乾燥の方、あどちらかというとアルビオンなのでエイジングサインが結構出ていて、うんうん、どうしてもいろいろフォローしなければいけない方と、何をやっても乾燥しちゃう方、うん、あそういった方にはとってもいい日焼け止めです、うん、なるほど。そうこれよく使ってましたよ、これの、ね、シルバータイプ、パッケージがシルバータイプのも私よく使ってました、うん、なんか今回コメントをいただいて、うん、なんか小田切さんってあんまアルビオン使ってないのであのレビューしてほしいってあって、うん、確かに自分もそのあ出してなかったなって思ったので、確かに、ね、今回、はい、ピックアップさせていただきました。確かにビューティーチャンネルではあんまり出してないんですけれども、うん、プライベートではめちゃめちゃ使ってます、うん、アルビオンの中で一番好きなのは日焼け止めかな、あそうなんってぐらい好きなので、それのシリーズということで、あのとにかくねしっとりしてくれるっていうのがポイント、目立つかないでしっとりしてるっていうタイプのもの、うんうんうん、本当に極度の乾燥が気になる方はこれめちゃめちゃいいと思います。じゃあ次これじゃないの、これ実はグッチなんですけれども、うん、私グッチの下地使ったことないの、うん、でさっきねちょっと初めて使わせていただいたんですけれども、なんかねしっとりがすごいよ、うん、粘度がちょっと強いタイプのものなんですけれども、うん、結構珍しいこの粘度の強さ、でおやと思ってさらっと伸ばしたら結構しとっと馴染んでくれる、うんうんうん、結構ね珍しいかもこのテクスチャーが、うん、ファーストタッチで粘土のここまで硬いテクスチャーってなかなかほらビヨーンって伸びるでしょ、うん、すごい、なんかあまり日本のニーズで作られてない感じがする、うんうん、しっとりしてるキメが整いますみたいな感じじゃない、うんうん、ねえ、キメが整いながら潤ってるように見せてくれる&潤ったままみたいな、うんうん、あのさらっと伸ばした時とこの乾いた時の後肌があんまり変わらない、結構しっとりしてる感じかな、うんうんうん、まあベタついてはないかなっていう感じで、何回か重ねた感じになるとしっとり感が増しますね。あの春夏秋冬でさ、夏でも粉吹く人っていらっしゃるじゃない、うん、ね、そういったほらお口周りとかさ、うん、そういう人にいいと思うこれ、うんうんうん、粘度があるっていうことと
とだけしっとりが強いので、うん、粉吹きガール、粉吹き坊や、粉吹きアンドロジナス全員 OK 牧場OK じゃあ割と秋冬とかにおすすめです、うん、秋冬にいいかな、うん、ちょっと重めのしっとりで、うん、かといって別になんか不快感はない、うんうん、口周りとかいいかもねこれ、うんうん、口周りの乾きだったりとかあと目周り、うんうん、あとグッチ似合いますね、うん、にさうん、私グッチにあら嬉しいこと言ってくれるじゃないすごいでしょじゃあ次はこれでしょう、ジバンシー。もう私もこれ大好きだったでしょう。このジバンシーのね、これコンパクトタイプの日焼け止めになります、うん、これクッションタイプでございます。これも私何回も使ってました。これ白黒タイプもあるんですけれども、今回はピンクということで、これねペースト状になっているエマルジョンタイプのね、あの日焼け止めなんですけど、これ直接こうやって塗っていただいても OK なんですけれども、スポンジでね乗せていただきますと、トントントンでしょ、これやっていただいたらこのままパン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 といける、これ日焼け止めです。まあセッティングしながら潤わせながら日焼け止めということで、よくね日焼け止めのお直しどうすればいいですかって質問結構あるんですけれども、うんうん、これお直し用コンパクトとして私ね何回かご紹介したことあります、うんうん、でお直し用ってねメイクしちゃっている、で色も乗ってしまっている、その上から日焼け止めどうやってつければいいんですかっていう方におすすめなのはスプレーかエマルジョンタイプということで、うんうん、あのしっとりしてるからお直しですごくよろしいのが、スプレータイプというのはね若干膜感が出るものがあるんですよ、うん、あーついたっていう感じがする。粉物のねものはメイク直しのでやっぱり粉っぽくなっちゃうんですよ、うん、でもこのエマルジョンタイプっていうのはめちゃくちゃしっとりしてますので、うん、これをやっていただいてからパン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 ってタッピングしていただきますと、潤いプラス日焼け止めをプラスすることができますので、うん、お直し用としてとってもよろしいということと、これね香りがすごいいい香りのフローラル調の香りしますので、うん、あのそういった意味でもちょっと癒し効果ということで、うん、パッティングするとさ風がふわーってきますでしょ、そのふわーっときた感じでまた癒し効果抜群ということです、うん、これいいわよ、うん、良さそうですね、これめちゃくちゃいい、うん、あと乾燥した上に重ねていただきますと、あの潤いがねプラスできますので、うんうん、あそういった意味にとてもよろしいと思うわよ、うん、実はスティックタイプ今季出たでしょう、うん、出ましたね、そうなの、このねコンパクトタイプのこれがスティックタイプになりまして、ね、このスティックタイプは直接塗っていただいてもいいですけれども、指でねポンポンポンっていう感じでプラスすることができますので両方ともいいです。というのは何がいいかというと、潤いプラス日焼け止め効果をプラスできるということで、これが何が違うかというと、まあ、手を汚さずにお直しができてメイクをこうやって確認することができるパターン、もしくはスティックタイプでこのまま直接ザッザッといってしまえるパターン、あとはボディにもねファーって、例えばジャケット脱ぐじゃない、でノースリーブで肩が出た場合ここ焼けちゃうでしょ、うん、そしたらこれクリクリクリってやってもうそのままファーって指になじませれば、うん、簡単に日焼け防止ができます、うん、あとねポイントなのが首の後ろ、首の後ろってね意外に日焼けしちゃう場所なんですけれども、首の後ろというのもやっぱり例えばね髪をこうくくってあげたパターン、ジャケットを脱ぐとここって開きますよね、で開いてしまったところにこれをさーって塗るか塗ってもらうか、うんうんうん、そうでこのクッションコンパクトだとねほらどこを塗ったかほら分かんないから、うんうん、こうやってだったらしっかり塗りたいときはスティック、こういう感じバーッと塗って、で細かく調整したいなっていうときはコンパクトみたいな、うんうんうん、私はこれだから前面はこのコンパクトで後ろや肩はスティックみたいな、うんうん、そんなカスタマイズもいいんじゃないかなと思う。なるほど。でこのスティックめちゃくちゃいいのよ、うん、私どっち派だと思う？スティック違うでしょ、両方でしょ私上級者でしょすごいでしょ、めんどくさいな、そうよSPF 値があの2つ、はい、違うんですけど、違うね、なんかテクスチャーとかってどうですか、同じですか、ちょっと違います？あ、この、ね、SPF 値の違いなんですけれども、正直使用感そしてテクスチャーは私一緒と感じております。で一緒なんですけれども、どう使い分ければいいかというのはですね、紫外線量の多い場所、季節の場合はまあ SPF 値マックス、もしくは今日は室内にしかいませんという場合はこちらの使い分けっていうパターンでもいいですし、もしくはこれで全顔仕上げていただいた後にポイントで高いところだけスティックっていうような使い分けをしていただくと、うんうん、SPF 値のグラデーションレイヤーになることによって、完璧な、ねフィルター効果を叶えることができますので、そういう使い方をしてもいいと思います。なるほど、うん、もしくは、これで朝仕上げた場合、うん、でこれはお直し用だけみたいな感じでね、うんうんうん、そういう使い分けをしていただくといいかなと思います、うんうん、けど別に使い分けなくともあの両方ともお直しでも使えますし、お仕上げとしても使いいただけますので、顔というのはですね全部に均一に紫外線って当たらないんですね、うん、なので均一には SPF 値 30%、
そして高いところの日焼けしやすいシミが出やすいゾーンだけ SPF 値の強いものを重ねるっていうのが一番ベストかなと思います、うん、次はこの下地でしょう。私も大好きな下地、このエトボスの、ミネラルインナートリートメントベースのクリアベージュと、これ両方ありますね、このラベンダーベージュというカラーです。もう何本もリピートしている商品で、潤い効果がとにかく高くて、下地効果もそうなんですけれども、これはですね、お肌が敏感な時、揺らぎ肌の時でもお使いいただける下地ということで、ミネラルコスメになりますので、お肌が負担でもちゃんと栄養を与えながら見た目の美しさにも長けているという下地です。でこれは、クリアベージュといって、ベージュから透明になるような、そんな感じの下地になっておりますので、キメも整いながら潤いもありながら、透明感と栄養効果全てを叶え備えてパーフェクトなのに、肌が敏感な時でも使えるという、そういった下地。そこにこれですね、最近出た下地なんですけれども、ラベンダーベージュというカラーで、このラベンダーベージュのカラーは実はですね、ラベンダーベージュって言いながらほぼほぼベージュに近いラベンダーです。エトボスさんの商品っていうのはやっぱりこうヘルシー寄りのね、健康的に見せる肌っていうところがやっぱり軸にありますので、ラベンダーで変なトーンアップ、変に明るくするではなく、ベースは健康的で生き生きに見えるようなヘルシーな肌、そこが軸になっているので、ベージュっぽいラベンダーですよね。でもこのラベンダーのね、ちゃんと役目をしっかりと果たしてくれるのが、トーンアップは抜群にいいです。そしてトーンアップするけれども白っぽくならないっていうところがポイントですね。こういう感じで、でやっぱしっとりしてるの、これね、時間の経過でもね、本当に潤いが続くというのが、私これロケでよくお世話になっているんですけれども、女優さんとかでね、ロケ撮影、いろんな過酷な環境下で長丁場の撮影ありますよね。その時にこのエトボスの下地をベースに仕込んでおくと、本当に潤いが長時間続いてくれますので、そういった時にはとっても役に立ちます。あとは今の季節というのはですね、花粉や PM2.5 というのがいっぱい飛んでますよね。その季節というのは外からの外的刺激があることによって肌トラブルを起こしやすいです。そんな時にはこの下地をベースに仕込んでおいていただきますと、安心してね、美しさを育むことができますので、外からの外的刺激を守るという意味でも、この下地はね、とってもおすすめでございます。次はこれもう名品でしょう、ポール&ジョーね、これ今2色ここにありますけれども、01番と02番のカラーのこれファンデーションプライマーになります。これも日焼け止め化粧下地と美容液が一緒になっているものですね。 SPF50 プラスに PA4+ ということで、これまた紫外線予防効果がねマックスです、もうこれ名品なので私がもう説明するまでないわよねいやこれ素晴らしいわよ。もうプロのメイクさんもみんな大好き、とにかくね潤いなんですよ。第1に潤い、第2に潤い、第3に美潤い潤い美、そう本当にもう潤いをカスタマイズして美しさを育む、もう潤いがカスタマイズすることによってどの角度から見ても潤ってる人に見えるという下地です、テクスチャーはねちょっと柔らかいタイプの乳液状になるんですけれども、こういう感じで伸ばしていただきますと不自然なトーンアップ一切ないんですね、けれども確実なトーンアップとどこまでも潤ってるように見える、お肌が丸く見える、なんかジューシーに見えるんですよ、お肌ってねいろんな質感ありますよね、マット、セミマットに、セミツヤにツヤ、もういろんなタイプがあるんですけれども、この下地仕込んでおくとお肌がねジューシーに見えます。水をちゃんと含んでるというような、なんかそういった感じのテクスチャーなので、これはもう未だに常に人気の商品になりますので、私もねちょっとジューシーな顔にしたいなって時はたまに仕込んでるんですよ、もうこれぞザ透明感って感じですよね。いや本当もうこの香りもすごい、もうなんかお花畑にいるみたいな、すっごいなんかねリフレッシュする香りなんですよ。そうこれも癖なくお使いいただける商品なので、ずっと愛されてる名品なんだと思います、やっぱり潤い欲しいでしょう、もう人生に潤い、もう全てに潤い、そうなんですじゃあ続きまして、もうねここからは結構コントロールカラーがいっぱいなんですけれども、これ私説明させたらあなた、これ2時間ぐらいかかるでしょう。恐ろしいですよこの下地このコントロールカラー、これ見たことない人まずいないでしょう、そしてプロのメイクアップアーティストは必ず一度は使ったことがある商品で、私はですねコントロールカラーもいくつか持っているんですけれども、常にストック商品の中にはこのエレガンスがあります。でこの中でも何色が一番いいですかって言われた時にね、いい
悪いではなく、コントロール効果としての用途、ちゃんと効果をしっかり発揮してくれるのはエレガンスがナンバーワンです。というのは色味によってですね、顔の中のそういったエイジングサインや何かを色を変えたい時、色ムラ、赤み、くすみ、いろいろエイジングサインが出た中で全てに対してしっかりとフォローできるという特徴があります。いや、この中でもやっぱりピンク、もうこのピンクはもう名品なのと、いろんなメイクさんが使っていたっていうことと、いつの時代からかチークレスっていうメイクが流行り始めた時代があったんですね。そのチークレスの時に全くレスではなく、ほのかに血色を与えるというようなメイクアップが流行った時期があったんですけど、そこからもうこのピンクの下地がみんな大好きだったんですね。というのはチークをレスにしても、このピンクの下地仕込んどくだけで血色感がプラスされたような肌になるということで、みんな使ってたんですよ。私もこれ何度も使いました。全体にこうやって乗せていただきますと、透明感が出て潤いも出てキメも整うんですけれども、なんとなくピンクっぽくなるんですね。で、私の肌だと若干ですね、少し明るくなりすぎるんですけれども、モデルさんのね、標準色ぐらいの肌から明るい肌の方ですと、程よくピンクになるという素晴らしい下地なんですね。なのでチークをレスにしても、この下地を仕込んどくだけで、なんとなくふわっと柔らかく見えるんですよ。温かく見えるんですよ。なんか満たされてるように見える、幸せそうに見える、そういったね、下地ということで、あとはチークメイクをしたい時にもベストなの。というのはチークメイクって、チーク入れた時にさ、ポンってなるとどうしてもなんか浮いた印象に見えちゃうでしょ。浮かせないためにですね、この下地をベースに仕込んでおいていただいてからチークメイクすると、ふわーっと綺麗なグラデーションになるんですね。ピンクのチークを入れたではなく、下地なんですけれども、ちゃんとほのかにピンクを感じるんですね。そこまでの塩梅のものってあんまりないんですけれども、このエレガンスのピンクのコントロールカラーはそれだけのまず効果があるということ。あとは SPF 値もちゃんと入っていますので、頬のこの部分に仕込んだコントロールカラーでもちゃんとそういった日焼け止めをフォローするという効果がありますので、これまた名品でございます、いいわよこれ、すごい、じゃあ次に、もうこの下地私大好きなのよ。これリリーミューでございます。もうサッシーのブランドでしょ。私サッシーの作るもの大好きなんですけれども、絶対誰もが好きだよねを狙ってくるんですね。そして誰が使っても簡単に可愛くなれる、もうここが落とし込みどころのブランドなんですけれども、この下地も素晴らしいのがですね、私この中で全部いいんですが、黄色がとにかくおすすめなの。へー。そう、この黄色何がいいかって、顔ってさ、色ムラがちょっとあるじゃない、なんかちょっと茶色いのあったり、ちょっと赤かったりとか、ちょっとなんかくすんでたりとか、ちょっと明るいのがミックスしたりとか、いろんな色ムラがあるんですけれども、それってファンデーションで全部をフォローすると重さが出ちゃったりするじゃない、でもこのね、イエローの下地仕込んでおくと、顔の色ムラが全部取れて、厚みが出ないで色ムラが取れるんですよ、なので顔の中になんとなく色ムラフォローしたいな、けれども厚み出したくないな、カバーしたくないな、そんな時にこの黄色い下地使ってほしいんですよ、そうするとね、びっくりするぐらいワントーンになるの。なるほど、すごいよ。で、黄色をねこうやって使うと木くすみするんじゃないのって思う方いらっしゃると思うんですが、木くすみしそうな人ほど使っていただきたいんですよ。くすみを晴らす効果ということと、内側から必ずくすみって出ますよね。その下地を仕込んでおくと、そのくすみすらも綺麗に見せてくれるという素晴らしい下地なんですね。イエローをこうやって重ねますと、特に私みたいな褐色肌にはとにかく効くのがですね、こういう感じで、透明感がすごい出てるでしょう。わかります、すごくない、で、私もね、よく見ていただきますと、手の甲にもやっぱりムラがあるんですね。シミがあったりとか、ちょっと色ムラがあるんですけれども、この下地仕込んでおいていただきますとワントーンに見えるんですね。なのでコンシーラーやファンデーションで綺麗にワントーンだと、重さ、厚み、凹凸なくなりますよね。けどこの下地をね、均一に入れていただきますと、本当に綺麗なお顔になりますので、均一になるイコール少しだけ若々しさも出るんですよ、そう。で、この均一にしていただいた下地からプラスちょっとコンシーラーを使ってみたりとか、そういうちょっと抜け感のあるメイクにしていただくと、本当に軽やかな肌が仕上がります、あとね、これなんて言ってもスムースタイプって書いてあります。スムースタイプというのはですね、お肌にちゃんととどまってくれるタイプのものになりますので、スムースタイプって言いながら結構しっとりはしてるんですよ、しっとりしてるんですけど、こうやって伸ばしていただきますと、スムース、凹凸をね、スルンと滑らかにしてくれるという効果がありますので、私アイドルじゃないけど汗かくでしょ、だから塗るでしょ、本当に均一になって綺麗になるからね、この下地もね、とにかくおすすめです、4色ある中で私はもう断然黄色がいいかなと思います。さすがサッシーでございますでしょ、すごいでしょじゃあ次のコントロールからこちら、アディクションのね
このコンパクトタイプのラベンダーでございます。もうすごい、これね、出た時にびっくりして私ね、たまげたでしょね、うん、コンパクトタイプでコントロール出してきたっつって、うん、でしかもね、これ素晴らしいところが、指でつけていただいてももちろんいいし、スポンジでもいいんですけれども、何が特徴かというと、みずみずしさなんですね、うん、コントロール効果としては少しだけ薄めになりますけれども、薄い理由というのはですね、つけすぎても失敗がなく白浮きがないということ。アディクションの商品というのはですね、ベースアイテムはちゃんとつけても失敗絶対しないんですね、うん、それぐらいちゃんとコントロールしてつけれる下地ということで、これをね、このスポンジ取っていただきましたら、このままパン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 とパッティングしていただきますと、透明感だけが上がるんですよ、うんうん、そう、このラベンダーカラーという特徴はですね、透明感を底上げしてくれるということと、ラベンダーのカラーは若干ピンクに寄っております、うん、このピンクのカラーが血色感プラス透明感、ここを引き出したいときにはこのベースを、ね、仕込んでおいていただきますと、そのね、ニュアンスを引き出すことができます。そしてクッションなのがとにかくいい、これでパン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 って仕込めるのと、つけすぎがないんですね。コントロールカラーというのはですね、量を間違えてしまいますと白浮きします。逆におばさん化するんですね。コントロールカラーのいいとこ悪いところというのは、量つけ方によって良くも悪くも転んでしまいますので、そういったところを考慮して作られたのがこちらのクッションコンパクトタイプになります。これはどうつけようともつけすぎがないんですね。パンパンパン、もう馴染ませないでこのままパンパンパンで、パンパンいって、あ、ついちゃったなと思っても、このスポンジをね、トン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 ってタッピングしておいていただきますと、綺麗に馴染むんですね。いや、これさすがアディクションと思いましたよ。で、このアディクションから先駆けで、おそらくこれからこういうタイプいっぱい出てくるんじゃないかなと思います、うん、もう懐かしいでしょ。これ NARS のね、インスタントライン&ポアパーフェクターというですね、これスポットタイプの、あのポアパーフェクターです。ポアパーフェクターというのは、毛穴にアプローチしてくれるタイプのスティックベースになります。下地なんですけれども、この、ね、毛穴を補正してくれるスティックタイプの下地、これも当時バズってみんな持ってたよね。これね、小鼻の毛穴一気にこれ隠れるの、くるくるくるって。ポアパーフェクターというね、まあ下地が固形になったタイプのもので、最近だとほらチューブタイプのさ、ポアパーフェクターって結構あるでしょ、うん、毛穴をフォローするための下地いっぱい出てると思うんですけれども、ポイントでさーって引いたりとか、でこれ私結構全顔に使うこと多かったんですけれども、あのメンズとか毛穴開きの多い人、うん、あ、そういった方で小鼻以外にもここら辺にも毛穴開いてる方結構いるでしょ、うん、そういった方はこれも全顔にシャーっとこれやってからファンデーションのせたりとかするとチュルンってなるの。全顔に使って大丈夫？全顔使って OK。 あとこれリップベースとかにも使ってた。ポアベースなので、あのそういった縦割れとか毛穴の凹凸とか、なんかこうガタガタなっているところを全部補正してくれるというものなので、うん、スティックタイプのいいところって、固形なのでこうやって滑らかにこう押したりとかするだけで均一につくから、うん、チューブタイプの問題、量失敗するとモロモロになっちゃったりするでしょ、うん、それがね、全く心配ない人たちなんですよ。なるほど。そう、これよく使ってた。懐かしい。今でもめちゃめちゃいいよこれ、うん、名品です。名品名品。次これでしょ。もうこれは新製品ですよね、これね。そうです、 RMK のね、スキンティントです。これファンデーションでございます。いや、これね、名品ですよ、もうすでに。新製品なのにね、うん、思いました。そう、これね、美容エディターの人がみんないいって言ってるの。いや、なんかわかります、うん、すごくいいの。というのはファーってなじませると、もうね、ほぼほぼファンデーションって書いてあるんだけど、ファンデーションじゃないの、うん、けど下地と思いきや下地よりカバーするの、うん、で下地とやっぱりファンデーションのいいとこ取りの間っていう感じで、うん、程よくカバーしながら、程よく下地効果がありながら、程よく崩れ方が全くわからない、うん、崩れないんですよ、うんうん、崩れたっていうのが一切出ないファンデーション、うんうんうん、これすごいよ、うん、なんか時代のニーズ、やっぱりマスクもまだねされる方もいらっしゃいますし、うん、そのマスクの跡を気にしたりとか、マスクを取った内側を気にされる方というのは、このスキンティントをね、あの入れといていただきますと、ピタッとくっつきますので、うん、マスクの跡つかないし、うん、ファンデーションつけてたのも忘れるぐらい軽いということと、でも綺麗が続くの、うんうん、いっぱい重ねても重くならないのと、あといっぱいつけたくないぐらい、うん、なんか元々の肌やっぱり綺麗にしてくれたっていう感覚があるので、うん、これ素晴らしい。やっぱさすが RMK いや本当にすごいすごいですよね、うん、今ちょっと私の手にはね、少し明るいカラーを使ってるので白っぽく出てますけれども、うん、あの馴染みがとてもよろしいので、ファンデーションで失敗してしまうという方、うん、ファンデーションどう使っても重さが出てしまうという方は、このスキンティントに乗り換えてみて、うん、絶対失敗ないから、うん、失敗しようないよねこれね、うん、
でも綺麗になるの、うん、もうおすすめばっかりですね。もうおすすめしかない。だから私のおすすめコスメじゃないよこれ皆さんの気になってるコスメなんかビーナスたちが小田切さんとなんか趣向が合ってきちゃいましたね、うん、すごいね小田切さん、うん、恐ろしいんですがまだ下地です、うん、よっとなのよもうねみんなビーナスたちがね私にほらこのコメントをねしてほしいということで、うん、こうやっていっぱいね商品あるでしょう、うん、私1個の商品で1日語れるんですねそうなのにあこれいくつあるのってくらいブワーッとあるんですね。しかもこれめちゃめちゃ厳選してますからね。厳選してますよ。そうなんですよ。だからねでも尺には限りがございますでしょう。だからちょっとスピードアップしていくわよ、はい、じゃあ次じゃあ続きましてファンデーションでございます。ファンデーションではこちら、マジョリカマジョルカのミルキーラッピングファンデということで、まあ、マジョはねもうブランド的に誰がどう使おうとも絶対可愛くなれるブランドなんですね。そしてさすがの資生堂ということで、まあ、マジョはどちらかというと正統派美人にしてくれるというようなそんなブランドのイメージがあります、まあ、その中でこのねファンデーションも簡単なのよ。もうとにかくファンデーションで難しいことをなくしたというのがこちらのファンデーションの特徴で、テクスチャーも程よくクリームっぽいリキッドっぽい感じ、そして程よくカバーをしてくれながら程よく馴染んでくれて程よくツヤが出てくれてみたいな、癖がない、そして癖なくテクニックレス、そしていろんなものを使わなくてもとりあえずこれ1個だけでいい感じになれるよっていう、なんかいい塩梅に落とし込みたい時ってあるでしょ。なんかこういうイメージっていうのもなく、なんか可愛く見せたいとか、なんか綺麗に見せたいとか、とりあえずみんなから愛されたいみたいな、そのなんとなくの抽象的な感じで実際にどうなりたか分かんないけれども何かイメージがある、うん、そういった方におすすめなのよ、うん、そうとりあえずこのファンデをつけておくと、あなんかいい感じみたいな、うんうん、そういう感じのファンデなのでこれまた失敗なく使えると思うよ、うん、好印象に見えるんです、ね、そうなの、うん、そうだから例えばメイク初心者の方とかね、うん、メイクのやり方もう分からないという方とか、うん、いろんなものを使うのちょっと難しいという方にはこのファンデーションすごいいいと思います、うん、次このシュウエムラのファンデーション、もうこれ私大好きでしょう。私はですねこれのねマットタイプの方が実は好きなんですよ。クリアのタイプのボトルではなくすりガラスになってるタイプのもので、マットに仕上がるテクスチャーのものがあるんですが、それは撮影ですごい使っております、うん、でもこのねツヤタイプも優秀なのがこれね、さすがシュウエムラというのがですね、まずカラーのレンジが多いということで肌色問わず老若男女国籍問わずいろんなタイプの肌色に対応しているということと、ちゃんとカバーをします。ハイカバータイプになるんですけれども、まず重さが出ないということ、そしてこのクリアガラスになって入っているタイプのものはツヤになりますので、まあ、過剰なツヤというよりは自然なツヤ感が出てくれるというようなこういったファンデーションですね。これよくねプロのメイクさん使ってる人多いですよ、うんうんうん、で私はちょっと実はねこれのマットタイプが好きなんですよ、うん、そうなの。でもそれぐらいちゃんとカバーをしてくれますので、本当にちょっとプロフェッショナルラインな方、もしくはメイクアップをしっかりとねいろいろコントロールしてやりたいという方は、こちらのファンデーションおすすめです。あとねコンシーラーも使いたくないという人もこれいいんじゃないかな、うんうん、また次これ懐かしいね、イブサンローラーのラリー&タッチでございます。これスティックタイプのファンデーションでございます。スティックタイプというのはですね、これコンシーラーとも呼ばれてるんですけれども、ネーミングはこれファンデーションになっております。これ当時世界中で10秒に1本売られていたっていう商品になります、うん、キャッチコピーそうでしたね。そうなの、うん、これね光の線でカモフラージュっていうのもキャッチコピーだったと思うんですけど、懐かしいね。懐かしいですね。そうこれはねカチカチやると中からこうやってファンデーションが出てくるんですよ、うん、このファンデーションでスッと気になるくすみやいろんなところにこうやって線でね描いていくっていう、こういったファンデーションだったんですけれども、これで全顔もちろん仕上げることができるんですけれども、これはですね大体の方はハイライターとしてお使いいただいている方が多かったですね、顔の中心 T ゾーン、うん、この三角ゾーン、お口の山、顎みたいな、うんうん、そういった王道のね T 三角ゾーン明るくしましょうっていう時代、その時代によくみんなやってました。でもねファンデーションやコンシーラーという用途で使ってしまうとカバーほとんどしませんので、うん、そういったちゃんとカバーをしたいものに対しては固形タイプだったりとかハイカバータイプがいいんですけれども、うん、ハイライトとしてお顔のね立体感凹凸を美しく見せたいなっていう、その顔型コントロールをしたい時にはとても優秀な、スティックタイプのラディアンドタッチ、うんうん、あと次のコンシーラー、これはもう今現在私のメイクボックスに入っている商品でございます。こちらアディクションの、スキンリフレクトフレッシュコンシーラーの
これ001番、002番、003番というね、こういうカラーなんですけれども、これ実はプレストタイプの、コンシーラーになります。プレストタイプでありながら、こういった、ちょっとカラーのバリエーションが4色、そして右上にハイライトカラーが入っているものになります、うん、でこれは素晴らしいのがですね、コンシーラーというのは使い方としてはシミを隠したりとかくすみを隠したり赤みを補正したりいろんな効果がありますよね。その中で若干トーンが低いということと色がちゃんとついているということ、うん、なのでアディクションのコンシーラーは薄付きでちゃんとエイジングサインがフォローできるというところが特徴でございます、うん、あとは固形のプレストタイプなんですけれども、崩れやすい目周り、皮膚の薄いパーツにしっかり乗せていただいてもよれないというのも特徴ですね、うん、なのでこれはまあアーティストブランドというところもそうですけれども、本当にメイクアップアーティストがもうみんな大好きなパレットになりますので、私自身も、モデルさんの肌に合わせてこのパレットをちょっと使い分けたりとかしております。あの校長先生、あの、うん、デコルテ の、うん、あのコンシーラーパレットもすごく人気があるじゃないですか、はいはいはい、似てますよね、はい、それってどう使い分けるっていうか、どんな違いがあるんですかね、大きな特徴というのが実際あります。デコルテさんの方がトーンアップするタイプのものになりますので、お肌をより明るくしていきたいという方、そういった方でカバーしたいものがある方はデコルテさんけれども、アディクションのコンシーラーの方はですね、元々の肌の色をしっかりと生かしていく、うん、その生かした肌でありながら、ちゃんとした肌を作りたいという時にはアディクションの方が断然いいと思います、うん、で私はもうあのアディクションのコンシーラーパレット大好き。勉強になりました、校長先生。そうですよすごいでしょって。はい。だから私ほら学校でさ授業して目の前にいたらこれされちゃうんだよ。いや怖いですよ。すごいでしょっつってこうやって。もう退学します。休学にしてちょうだい。自主退学します。じゃあお家に家庭訪問行くわね。怖い怖い怖いよ。という感じでね、このコンシーラーはとにかく優秀、はい、なので気になってらっしゃる方の気持ちもすごいわかる、うん、っていうのは4色もあったらどう使うんですかっていうところなんですけど、でもさ、シミの色や赤みって毎日違うでしょ、うん、なのでその色や赤み、色味、濃さに合わせて調整していただくっていうのがいいんじゃないかなと思います。あのプロのメイクさんもみんなそうやって調整して使っていきますので。そうなのよ。これはブルーベース、そしてこれはイエローベースみたいな使い分けでもいいと思いますよ、うんうんうん。次はね、お粉ゾーンですね。お粉もね、やっぱりかっていう感じでしょう、うん、私の大好きなものしかない。でまず一つこちら、イトリンのルースパウダ ー。イトリンさん、やったね。イトリン私も大好きでいろいろ使わせていただいてるんですけれども、パープル、ピンク、ベージュというね3つのカラーがありまして、うん、私ちょっとどれがいいかな。パープルでしょやっぱり、うん、ね。イトリンってね、当時は、ラグジュアリーオーガニックブランドとして打ち出されてたと思うんですけれども、まあ、いつの間にかね、あのメイクアップアイテムもいっぱい豊富になってきたっていう時代になりまして、うんうん、私はイトリンがファーストで出始めた時にも大好きこのブランドと思ったんですね、うんうん、香りが豊か、ラグジュアリーなのにオーガニックみたいな、うん、その時代にとっては革命的なブランドでした、うん、オーガニックブランドイコールちょっと自然界、ちょっとなんか素朴みたいな、うん、ちょっと味気ないものが多かったんですけれども、うん、その時代の中でラグジュラインを出してきたんですよ、うん、そこがまた衝撃でね、私大好きでしょこういうの、うん、大好きですよね。上質なんですよ、うん、そう、このパフ触ってみて、すごいでしょすごいでしょって触ってたくなるぐらいパフ気持ちいいの、うん、そしてこのお粉の質も上質、もうすごい柔らかいんですよ。柔らかいのと、なんとイトリンのパウダーのね、このカラー展開がありますよね。ピンク、パープルってあるんですけれども、パープルでもその明るい紫とかラベンダーカラーではなく、グレージュっぽい感じのパープルなんですね、うん、というのはグレージュといっても青みに寄せたパープルっていう感じでね、トーンを低くしていることによって白浮きしないんですね、うん、フェイスパウダーってね、これルーズエンドタイプって最後量間違えるとメイクすべて台無しになるでしょう、うん、そう。でもその台無しっていうのは、まあ、テクニックとしてね、こちらの良質なパフを使っていただくということ、そんなに明るすぎないルースパウダーということで、明るすぎないように見えてもちゃんと肌は明るくなってくれるんですよ。そこの塩梅がとてもいいなと思います。アンプリチュードに続きこのイトリンというブランドがね、もうちょっとなくなってしまいますので、うん、なんか本当に残念な気持ちではあるんですけれども、今ね気になってらっしゃる方はイトリンさんの商品売ってますので、うん、ぜひぜひねちょっと使っていただきたいと思います。あの上質っていうことをね感じていただけるということと、ちゃんとメイクアップ効果もしっかりとあります、うん、なので、まあ、お粉で しっかりとねフィックスしていただくっていうことでの肌の質感も今トレンドでありますので、ルースパウダー使ったことない方、もしくは今までルースパウダーで失敗してしまったという方も、とってもね使いやすいパウダーでございますので、これいいわよ、すごい、うんうんうん。
じゃあ次プレストパウダーもうこちら RMK ということでね、この RMK のルーステンパーとシルクフィットセッティングパウダーということで、セッティングするためのフェイスパウダーになります。付属のねブラシが付いているということで、まあしっかりと押さえるというよりは軽くセッティングしていただくっていうためのパウダーになります。さーっとブラシで払っていただきますと、程よく、ベースメイクがセッティングされるというようなパウダー、しっかりと埋め込んで質感を変えるではなく、この前につけたベースメイクアイテムのセッティングをしてくれるという役目があります。で、ホワイトで無色透明になりますので、全く癖がなく全く存在感がなく、けれどもメイクの持ちを程よくしてくれるよっていうパウダーです、うんうん、これめちゃくちゃ使えるよ、うんうん、そう。なんかコメントであって確かになと思ったのは、うん、NARS の、 あの、うん、リフコと何が違うんですかみたいな、似てるのでみたいな。これね、NARS のこのライトリフレクティングセッティングパウダーというね、これクリスタルっていうカラーなんですけれども、これね、例えば雑誌や紙面で見た時には皆さんね一緒に見えるでしょ、うん、全然違うんですよ、うん、そう。というのは実際にこれお持ちいただいている方は分かると思うんですが、光当てていただきますと、こちら程よくパールが入っているんですよ。でこちらは完全なるマットでございます、うん、そして用途も違うのが、これネーミングをご覧いただくと分かるのが、こちらはシルクフィットセッティングパウダーで、こちらはライトリフレクティングセッティングパウダーでございます、ね、名の通りこちらはライティング、肌を明るく見せてくれるという効果があります。そしてこちらはシルクフィットセッティングになりますので、シルクのような肌の質感のフィット力の高いタイプのもの、うん、こちらは明るくなるタイプのライトセッティング、うん、そしてこちらはシルクのような質感というようなね、うん、なので、まあ、こちらはソフトマット、こちらはソフトなツヤっていう感じで考えていただくといいんじゃないかなと思います、うんうんうん、けれども両方とも共通しているのは無色透明で色が出ないということでございます、うんうん、使用感としては誰でも簡単に失敗なくつけれるということと、まあ、後肌っていうところではこちらの方が若干、ツヤ感と立体感が出る、うん、でこちらの方が若干ソフトなマット感でシルクな上質感が出る、うん、この差でございます、うん、両方欲しければ両方ミックス、あ、これがポイント、うん、なるほど、うん、私両方ミックスです、うんうん、実はね皆さんが気になってるものって私使ってるものが多いんですね、うんうん、そうこれ両方置いといて、でこれでその肌の質感だったりとか、その時求められている肌の質感に合わせてミックスしたりこっちだけにしたりってやってみる、うん、あとはね、両方とも特徴的には、磨きながら乗せていただくっていうのがポイントになりますので、さっと乗せた感じとくるくるくるって磨いて乗せた感じが仕上がりが全く変わりますので、うん、そこもねちょっと特徴の、プレストパウダーでございます。そういった時に、そりゃそうでしょう、総用ブラシ使ってるでしょみんな何のために作ったと思ってんのおーすごいでしょう、これで磨いてごらんなすって。これでね、私が大好きなのはこれでつけっぱなしで OK 牧場つけるでしょ、バーってつけたらこれで磨くんですよ、こうやって、うんうん、磨けば磨くほどどんどん陶器になっていくの、つけっぱなしで OK、 ブラシによっては手の甲でなじませたりとかがいろいろ必要なんですが、このブラシの特徴はザザザザザ、もうそのままいっても誰でも簡単に綺麗に仕上げられるという、これ全体的にライトリフレクティングしました。そこから全体的に立体感出てるでしょ、こうやって、うん、ここでポイントなのがですね、このブラシをねこうやって先でこうやって持ちます、こうやって、うんうん、こう持っていただいたらさっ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 とここにつけるんですよ、このここにね、うん、これ今ブラシついてるでしょ、これを光らせたくない小鼻のこの縁、縁ね、ここここのとこにバーッとこのマットのパウダーをバーッて、あとはこのおでこのここです、上おでこのこの上だったりとか、あとこれお口周りこういう感じでマットだけみたいな、うん、そう、見た目はそんなにわからないけれども、動いた時に光ってる部分とマットで静かな部分っていうのをコントラストをつけることによってお顔が立体的に美しく見えるんですね。そのために、ハイ&ローではなく質感コントラストを作っていただく、それだけの美人賞っていうのが高まります、うん、そう、そういった意味でこれ作ったんだもん、うん、すごいでしょ、そうよ、さすが校長先生、そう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 、頼む伸ばすのよ、分かったじゃあ次はねハイライトですね。
これね、皆さん見つけたら買った方がいいですよ、うん、すごいハイライトなんですけれども、ハイライトっていろんなタイプありますよね。ちょっとピンクっぽいホワイト、そしてちょっとゴールドっぽい感じから、ホワイト系のものから、こういったあの少しピンクのパールが強いものからって、うん、いろんなタイプのハイライトがある中でこれ1個セットになってますので、うん、これめっちゃおシャンティ、うん、そう、例えばね、肌色もそうなんですけれども、チークの色に合わせてハイライトを変えてほしいの、うんうん、そうすると馴染みが良くなってつながりができることによっておしゃれに見えるんですね、うん、でこのハイライトを例えばね、ピンクの強いハイライター、これね、ピンクがちょっと強いタイプになりますので、これアイシャドウベースにしても可愛いと思う。あ、なるほど。そう、いろんなタイプの使い方ができますので、うんうん、そう、このピンク、そしてこのゴールド、このちょっと白っぽいピンク、うんうん、そしてちょっとグリーミーっていうんですか、うんうん、グリーミーハイライター、このグリーミーハイライターすごい使えるのがね、うん、顔に赤み強い方、うん、このグリーミーハイライターでお肌が鎮静したように見えますから、いいですね。そう、そういった意味で使えますよ、これこれね、見つけたら買っといた方がいいと思う、うん、でもこれちょっとね、1個懸念点がございます、はい、粒子がですね、若干粗めです、うん、粗いというのはネガティブな粗さではなく、このラメ感を出すための粗さなんですね、うんうんうん、なのでこのラメ感を出すためにふわっと乗せていただきますと、ちょっとラメっぽい感じになるんですよ、うんうん、けれどもラメっぽい感じを出したくない方は、そういうブラシで磨きながら乗せていく、うん、薄く薄く磨きながらこうやって乗せていただくと、ラメ感がそんなに出ないでキメにフィットすることによってチュルンとした感じになりますので、うんうん、そう、使い方をね、ちょっと間違えると思ってた質感とまた違う感じになりますので、うんうんうん、パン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 とちょっと払いながらとかトントンと置くような感じすると、ラメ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 みたいなラメっぽい感じ、うん、磨くとチュルンとなる感じ、うん、そう、わかりました、校長先生。さあさあ、じゃあ次にこれ、懐かしい、使ってましたよ、あのコスデコさんのセッティングスプレー、こちら、コンフォートデイミストセット&プロテクトということでですね、これはプロテクションスプレーになりまして、メイクを仕上げた最後に振りかけるスプレーになります。まあセッティングスプレーということで、このリキッドタイプのものなんですけれども、このリキッドタイプのもの、もちろんセッティング効果もあるんですけども、なんといっても香りがめちゃくちゃいいのよ、うん、これね、アロマティックグリーンフローラルの香りで、もうアロマのね、セラピーという感じで、あ、本当にいい香り。あのセッティングスプレーというのはね、しなくても、メイクアップのテクニックでフィットさせることができるんですが、時間の経過で油分が出やすいという方、そうしてもどうしても崩れてしまうという方は、これメイクを仕上げた最後にシュッシュッシュッと吹きかけっぱなしです、うん、吹きかけっぱなしでこうやって乾かしていただきますと、よりね、ファンデーションやパウダーがフィットしてくれます。でセッティングスプレーを使う一番ベストなタイミングというのはですね、粉を使った後なんですよ。お粉を使わなくてもセッティングスプレーの効果はあるんですけれども、一番効果があるのは、下地ファンデーションをつけてお粉をつけた粉っぽい上からセッティングスプレーでふわっとかけると、お粉がピタッとくっつくようになるんですね。セッティングスプレーが出る前というのは、お粉をつけた後にちょっと手でプレスをしたりとか、ちょっとスポンジでタッピングなんて時代ありましたけれども、今はね、とっても優秀なこういったセッティングスプレー出てますので、お粉をふわっと振りかけた後にシャーって振りかけっぱなし、そう、この状態でやっていただくとメイク持ち抜群に良くなります、うん、いやこれめちゃくちゃいいよ、うんうん、セラピー効果もあっていいですね。あるあるある、そう、だからみんなこれ買って使ってたらセラピーってやるのよ。わかりました。そうそうそうっていうぐらい本当に優秀ですこれ、うん、今からのシーズンにめちゃめちゃいい。ちゃんとラベンダーで透明感が爆上がりするね、これつけて校長先生踊っちゃうよ、すごいでしょって踊りなさいっつって